あ、思い出した思い出した。そういえば昨日会ったよね、あの女、宇都宮とかいう女の手下。名前は？ねえ、聞いてんでしょ？ノックもしないで勝手に人の部屋に入ってきて、しかもほとんど初対面も同然だっていうのに自己紹介もしないで。何よそれ、失礼だと思わない？あのユニとかっていう子から聞いたの。俺は心じゃない、勇気道悟だ。ああそうだったんだ、勇気道悟。ユニの言ってたもう一人の人格とかいうやつね。ちょっと待ってくれ、俺をサブ的に扱わないでくれるか。あくまでもこの肉体の正式な所有者は俺なんだから。つまりサトルがメインの人格ってこと？うん、まあそう思ってもらっても構わない。オッケー、今のあなたは勇気道サトル。じゃあ昨夜地下倉庫まで私を追いかけてきたの？ああ、俺だ。ああ、そういえば私の名前、まだ教えてなかったよね。いや、知ってるよ、君の名前は。犬伏恵子だろ。犬伏恵子？誰よそれ。昔の彼女の名前か何か？私の名前は、鈴影ほとり。間違えないでくれる？そうか、君はほとりなのか。うん。で、サトルは何をしに来たの？いや、ちょっと話がしたかっただけだよ。なあ、ほとり、どうしてさっき嘘？俺の名前知らないようなふりしてただろ。ああ、あれね、ちょっとからかってみただけよ。サトルってこんなこと言うのもなんだけど、頭おかしいんでしょ？ DVD だっけ？ DID、 乖離性同一性障害。そっかそっか、その乖離性なんちゃらかんちゃらになってるんだよね。うん、まあそういうことだ。だから私が知らないふりをしたらどんな反応を返すのかなと思って、いわゆる好奇心ってやつ。あ、その顔怒っちゃった？ちょっとな。やだやだやだ、怒んないで。ごめんなりなのであり。わかったよ、もういいから顔を上げてくれ。え、じゃあ許してくれるの？あ、本当に怒ってない？うん。はい、よかった。
とにかく繰り返すけど、ここでは誰の言うことも信じてはいけないの。質問はそれだけ。うん。そ、じゃあ次は私のお願い。お願い？ちょっとこっち来て。なんだ、どうしたんだよ。といいから。何を怯えてるの？お願いって。わからない。別に大したことじゃないの。簡単なことなんだ。すぐに終わること。でも時間をかけようと思えばいつまでで。明日の朝まででもね。何も言いたくなんてない。何も言わなくても済むことがしたいの。ふざけるのもいいか。何考えてんだか知らないが、からかうのはやめろ。すべての男が本能だけで生きてると思ったら大間違いだぞ。少なくとも俺はそんなやつじゃない。遊びで誰とでも寝るようなやつじゃないんだ。全ての男が本能だけで生きてると思ったら大間違いだぞ。アホだアホだ、アホすぎるアホすぎる。なに真に受けちゃってんだかね。ラマーズ法。それじゃあユニくん、私は行くわね。何話してたんだ？うん、ただの雑談だよ。暇つぶしに話をしてただけ。ふん。ココロンは何しに来たの？今の俺は冬川ココロではない。話し方とか素振りとかでわからないか？あ、ごめん。だってついさっきまではココロンだったから。それにしても本当にややこしいよね。ああ、全く同感だ。で、僕に何か用？ああ、そうだ。
そうだったな。実はな、ちょっと聞いておきたいことがあって。何？聞いておきたいことって。ユニは、その、去年の今頃は何をしてた？どうしてそんなこと聞くの？まあ、なんというか、暇つぶしだよ、暇つぶし。俺もすることがないからさ。ロックしてた。は？ロックンロールだよ、ロックンロール。僕ね、カポエラの道場に通ってるんだけど、そこのお師匠さんにこう言われたんだ。楠田くんはもう少しリズム感を養った方がいいよって。だからロックンロールを始めることにしたの。すごいんだよロックって。革パンとかピチピチでさ。待て、意味がわからないんだが。意味？ロックに意味なんて求めちゃダメだよ。ピースな愛のバイブスをポジティブな感じで受け止めなくちゃ。なるほど。ユニは去年の今頃ロックンロールをしていたと。これで間違いは？うん。場所はどこだ？自分の部屋。自分の部屋？赤倉岳ではなく。赤倉岳？何それ、キノコ？僕ね、キノコが大好物なんだ。ついてる。つかぬことを聞くけど、ユニはまさかクローンとかじゃないよな？違うよ。じゃあ兄弟は？うん、いない。僕一人っ子だから。そうか。ねえサトル、本当にどうしちゃったの？なんでそんなこと聞くの？だから暇つぶしだって言っただろ。本当にそれだけ？なあ。ユニ、最後に一つだけ聞かせてくれ。お前はどうして？どうして？それは。どうしたんだ？大丈夫か？おい、ユニ、しっかりしろ！ちょっと待ってろ。宇都宮さんを呼んでくるからな。Thank you.